防災アプリの使い方、その4、いろいろな機能を使ってみよう。名古屋市防災アプリには他にもいろいろな機能があります。どんなものがあるの？まずは楽しく学べる防災クイズ。初級から上級まで丸×や2から4択問題でのクイズを用意しています。へえ、楽しくレベルアップできそうね。2つ目は防災アニメ。カルガモの親子と一緒に楽しく防災を学びましょう。カルガモちゃんが可愛くてあっという間に見られそう。3つ目は雨雲レーダー。地図上で降水量の情報を確認できます。55分前の状況から55分先の予測を見ることもできます。それは便利だね。最後は安否確認。家族や友人にあなたの安否情報を知らせたり、名前を検索することで家族や友人の安否を確認することができます。一つのアプリでいろんなことができるんだね。そうなんです。いろいろなアプリを持つ必要がなく、これ一つでバッチリ。さあ、今すぐ名古屋市防災アプリをダウンロード。名古屋防災。